はい、皆さんこんにちは。僕たちは正義の脳の緑の稲妻エドマメビーンズです。例えばですけど、学校の友達、会社の同僚、好きな人とか、素直な気持ち伝えますかね。今日は普段照れくさくて、言えない相手のいいところ伝えてみませんか。ということで、本日は好きなところを言われて照れた方が負けゲームをやっていきたいと思います。イエーイ。おー、対決するのはこの2人です。それでは、普段照れくさくて言えない相手の好きなところを言い合いましょう。じゃあ、よくキモくんってその人が何て言うんだろう、そのラップが大好きなんですよ。でよく他人の人、あのアーティストさんのラップとかをよくそのね、枝豆の子たちに何か何て言うんだろう、ヨーヨーみたいなことしてくるんですよ。あるじゃないですか、なんか人にね。そういうのがちょっと嬉しいですね。はい、嬉しいです。レッツゴー。俺がそうやってヨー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 ってやるやつに対してノル君は乗ってくれると、はい、非常にね、嬉しいですよ。うん、うん、おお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 キヨンさんの攻撃です。行きましょう。レディーファイト。ですね、ノエル君も、はい、めちゃくちゃ面白くて、枝豆 TV 中もね、たくさんボケてもらって面白いんですけど、はい、その時にみんな笑うんですね。お笑う時のノエル君の照れてる顔が可愛い。可愛い、うん、非常に可愛い。うん、可愛い。これは続いて、ノルさん、はい、言っちゃいましょう。はい、レディーファイト。どれぐらいだろう、まあ、夏なんですけど、今年の夏ですね、一緒に、シャーペンとか、買いに行ったじゃないですか。おおおお、夏じゃないけどね、秋だけどね。あれ秋、うん、まあ、行ったんですよ。で、あの、いろいろとキヨン君にこれもいいよって教えてくれて、商品を選びやすくなりました。それに、あの誘ってくれてありがとうございます。誘ってくれて本当に嬉しかったです。ずるいずるいずるい、それ、てれるのかな、てれるのね。ありがとうございました。じゃあ商品選びやすく、誘ってくれてありがとうございました。ありがとう。ありがとう、ありがとう。ただのありがとう。ありがとう。あ、そっか、敬語使っちゃいけない系ね。そうじゃなくて、そうじゃなくて。準備はいいですか。レディーファイト。ノエル、はい、大好きだよ。おい、はい、攻撃です。わかりました。準備いいですか。大丈夫です。それではいきますか。はい、よーい、スタート。キヨン、まあ今までありがとう、これからも、これからも、よろしくお願いします。キヨン大好きだよ。あんまよく分かんなかったですけど、またお会いしましょう。はい、ということで、本日は動画を見てくれてありがとうございます。ありがとう。この動画がいいと思ったら高評価、チャンネル登録よろしくね。よろしく、よろしく。それでは皆さん、またお会いしましょう。皆さん、またお会いしましょう。バイバイ。バイバイ。